はい、どうも鳥さんです。本日はですね、こちらです。はい、ということで、こちらはレモンケーキですね。もぎさんなんですかね。もぎち、まる、うん、うん。長崎、もぎ、かし、うん、ちゃんと出るはずです。ね。レモンケーキはまあ割とね、いろいろなところで、いただく機会というか売ってたりしますけども、こちらのレモンケーキはどんな感じなのかというところでですね、お、厳重ですね。まあ今のところね、印象としてはレモンケーキですね。レモンケーキ以外まごうことなきレモンケーキということでね、お、出てきましたよ、どーん、うい、でかい。はい、ということでこちらでございます。はいね、コーティングされてるやつですね。これはじゃあちょっと割ってみますか。おっ、おい、よいしょ表面、まあいわゆるレモンケーキですかね、見た感じはね。はい、ちょっとこれ一口はでけえな。あんまりなんか切ると粉々になりそうでね、表面のコーティングが。じゃあいただきまーす。よいしょ。うん。表面がこれなんかチョコレートかなでコーティングされてるんですけど、あれですね、すんごい爽やかなレモンの味と風味とさーっときますね。だからすごく爽やかな甘みといいますか、そんなすごい酸っぱいよ、まあ、レモンケーキで酸っぱいよってのはあんまりないかもしれませんけども、うん、非常にですね食べやすいし、うん、なんていうのかな、ど真ん中ですかね。ど真ん中のレモンケーキというか、表面ね、すげえな。下もね、コーティングされてるんですけど、全面にわたってチョコレートコーティング。でもチョコレートも、これはレモン、あれが入ってんのかな、なんか、というところでですね、非常に程よい甘さの、爽やかな、レモンケーキ。いわゆる、みんなが大好きな、間違いのないレモンケーキだと思います。でかいじゃん、ちょっと多いかなと思ったんですけど、意外とこれ食べられちゃいますね。軽いです。なので、あ、でもこれいいな、これ意外とね、レモンが結構効いてるん、強いんで、お酒に合うかもしれないですよ意外とね。だからウイスキーとかハイボールとか、ああいうのに合う気がしますね。うん、うん、間違いないですね。はい、まあ非常に最後もずっと口の中にレモンが残るんで、とても食べやすい、この大きいなと思いつつも一個を割とペロリといけてしまう王道ど真ん中のレモンケーキなんではないでしょうか。はい、とても美味しかったです。ではまたお会いいたしましょう。バイバーイ。